ワンツーエイサー、この時間はエイサーの歴史、起源などの豆知識を紹介し、またエイサーに関する旬な情報を提供する番組です。リスナーの皆様からのエイサーに関するご意見、疑問、情報もお待ちしております。メッセージの宛先は 761@fmkosa.jp まで。ファックスナンバーは 098-934-8653 番です。そしてエイサーやの Facebook でもメッセージを受け付けております。皆様からの貴重なご意見お待ちしております。ワンツーエイサー、この時間は沖縄市観光物産振興協会エイサーやの提供でお送りいたします。今週のお相手は FM 小座めぐみと、おはようございます、エイサーやの島袋木春と、エイサーやの徳山です。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。この2人の組み合わせちょっと不思議な感じですね。7月入ったらね、また変わりました、ね、変わりましたね、はい、先週もね、はい、ちょっと変わってたんですけど、はい、はい、なんかちょっと不思議な距離感も感じながらも、はい、30分進めていきたいと思いますが、はい、はい、今日もよろしくお願いします、お願いします。で、今日はね、なんか盛りだくさんということだったので、早速行きましょうか、はい、この前に、はい、お願いします、はい、エイサー豆知識のコーナーでーす、はい、お願いします。はい、それではまた来週、エイエイボーから、マジ今から、はい、もうまだ、あと13分あるんで、あ、OK、はい、じゃあちゃんとやります。はいはい、いきます。1個1分でじゃないけど、はい、1個1分で、じゃあエイサーの豆知識っすね。はい、お願いします。で、今回もですね、青年会の紹介ということで、エイサーナイト出演団体、はい、ということでですね、7月の16日今週の土曜日ですね、うん、土曜日、はい、コザミュージックタウン19時半からスタートするはいのに出演する団体の紹介をしたいと思います。はい、お願いします。で、揚げだとですね、はい、小屋と、うん、ソンダ、そして読谷村の時計青年会と、はい、出るんですけど、はい、揚げだ青年会と小屋青年会は紹介終わったので、そうですね、今回はですね、時計師と読谷、時計師と読谷、突っ込むところで一緒だよ、うん、今、今、うんと思ったんだけど、今、どう喋ってるかな、でも一緒かなと思ったけど、読谷村の時計師と、はい、ソンダ青年会の紹介をしたいと思います。はい、で、読谷村の時計青年会なんですけど、うん、ギマの隣です。以上です。わからないよ、わからないよ、読谷村、あの有名なギマの隣、ギマはどこにあるのかな、あのアリビラとかあるところの左側っすね、 あっちギマっていうんですね、うん、アリビラのところはね、あっちの隣が時計師です。隣もよくわからないけど、ザンパ寄りの方が時計師、ね、あ、そうなんだ、はいはいはい、あっち時計師っていうんですね、はい、以上です。地域だから敵対心持ってるもんすどうでもいいと思ってるね。あ、危ない危ない、エイサーやぞ、なるべきはちゃんと頑張ってやってほしいですね、竹井さんに怒られるからね、本当ですよ。竹井氏、エイサーは戦前から行われてたらしいんですけど、はい、一旦途絶えてですね、昭和33年うん、ですね、旧具志川の宇県青年会からですね、指導を受けたと、うん、で、またそれだけじゃなく、いろいろアレンジを加えて今の時計師オリジナルで組み立てられたと言われてるんですけど、ゆったりしたですね、入り口というやつと昔からほとんど変わらない構成で、男女がですね、手を取り合って踊るあやぐの曲があるんですけど、まあ、それが見どころかなと。はいはいはい。そしてですね、太鼓だけで踊る夜なぐにまやごあという音があって、はい、そして最後に輪になってですね、楽しく迫力ある等身同意が見どころらしいです、うん、おー、いいですね、はい、隣なんですけどね、あんまり見たことないんですよ隣の人はすごい、なんかもう隣のエイサーは見ないっていう、なんかすごい気の脱力感がすごいんですけど大丈夫ですかね、丸々全体はあんまり見たことないです、うん、あ、ちらちら何曲か見たことあるんですけど、ああ、そうなんですね、はい、次はじゃあ全部見た方がいいですね、なんかいいですよ、あやぐはね、うん、女の子と手取り合うかちょっと羨ましいです、ね、いや、もう違うところが羨ましいんだね、手踊りがですよ、あ、手踊りが羨ましいです、本当かな、うん、オッケー、本当です、じゃあ見に来てください、確認して、わかりました、はい、で、続いてですね、はい、沖縄市ソンダ青年会と、うん、ソンダエーサーはですね、旧五重区村西里地域の焼きマージエーサーが主体と、もともとだと、うん、ほうほうほう、で、戦後ですね、ソンダに移ってですね、うん、今に受け継がれてる、あ、もともとはね、西里っていう地域からここに移ってきたのが、まあ、はい、名称変更してソンダエイサーっていうのになってると、あ、そうなんですか、はい、なんかでも全然違うね、はい、名前が確か前頭の2回目ぐらいまでは西里青年会でエイサーで出てるんじゃないですかね、大体3回目ぐらいから名称変更してるような気がしますと、1959
2009年に名称変更って書いてあるからね。そうなんですね、はい、ですでですね、同時に男女手踊りも加わったらしいですよ、この存在の名称変更した時に、ね、変わってからそのエイサーの形態も変わったという感じなんですね。で演舞の特徴はですね、テンポの速い曲に切れ目のない曲のつながり、あで大台串目太鼓の力強いバチさばきと、はいはい、もう有名ですもんね、はい、そして勇ましい男性手踊りに洗礼されたこねり手が特徴的な女性手踊りというふうになっておりますと。うーん、なるほど、はい、いいですね、はい、あとですね、はい、今週土曜日はエイサーナイトなんですけど、はい、日曜日はですね、あがりの座とエイサー祭りといて、お、はいはいはい、これは宮里中高区になるんですかね。そうですね、はい、そうなんですね、宮里、はい、中高区、はい、で会場も宮里中のグラウンドってことなので、うんうんうん、こちら7月17日日曜日ですね、日曜日、はい、こちらもいろいろ団体出ますんでよろしくお願いしますと。はい、はい、まあ、これはね前回にちょっとね紹介したところもありますので、はい、はい、マスリの方はね、はい、はい、よろしくお願いしますということで、はい、以上でしょうか。以上です。はい、ありがとうございます。はい、先週の見てたな。あれ、ああれ、あれ、大丈夫かな？はい、こんなもんです。戻ってきて今に。オッケー、じゃあ次のコーナー行っちゃいますか。はい、お願いします。はい、エイサー Q&A、エイサーウェイカター。はい、エイサー Q&A、目指せエイサーウェイカタです。目指せですね、はい、目指せ、はい、中級編、はい、中級編にもなってます、はい、はい、どうなってましょうか、中級編は。はい、じゃあ僕から問題出しましょうかね。いいですか、どうぞ。いいですか、お願いします、いますよ、どうぞ。問題、沖縄市そんだ青年会の前身の名称は何でしょうか。あれ、さあ4択です。4択です。はい、1西原青年会、うん、2西里青年会、お、3西平青年会、うん、4西区青年会。さあシンキングタイム、はい、まあ一応考えます。考えましょうか。うん、さっき出てたやつよね、確か、はい、記憶に間違いがなければ。そうです、うん、はい、西里青年会です。お、お、ファイナルアンサー、ファイナルエサだ、ね、普通に言おうとしたよ。言い返します。ファイナル、はい、ファイナルエサ、ファイナルエサ、エサ、エサ、オッケー。そういう時はスイとか言うんですよ。スイ、わ、はい、かりました。オッケー、はい、分かった、あってあって、あ、正解。はい、ちゃんと豆知識読んでましたね、はい、聞いてましたね。だいぶちょっと突っ込んでたのでね、はい、そういえばと思って。そうです、そうです、あれ同じ、はい、だったね、はい、うん、まあ、もともとは、まあ、紹介でもあったんですけど、焼きまじっていう地域だったんですが、はい、まあ、戦前に西里として独立して、うん、まあ、戦後嘉手納基地に接種されたため、まあ、現在の場所に移動と。はあ、で、まあ、1957年からってなってるんですけど、うんうん、どっちが当たってるのかな、これは。59年かな、その青年会として活動を始めていますと。ああ、はい、そうなんですね、嘉手納基地に。そう、はい、もともとの、まあ、はい、地域が、まあ、そういうところを接種されたということで、はい、そこに移り住んできた人たちですね。あ、それで名前が変わった、はい、うん、ってことですね、はい、っていうことです。なるほど、よかったです、はい、よかった、うん、ということで、はい、はい、じゃあ今日はいい、ね、中級編だけどちゃんと豆知識を聞いとけば、はい、答え切れるっていうところですね、はい、よかったです。それから覚えてくださいよ、ファイナルエーサーって言われたら、うん、正解の場合はスイって答える、あ、スイって答える、スイか、あっていか、ナティチって言う、ナティチ、もう一問って答える、一問でもいい、はい、動かなかったね、はい、はい、ということです、ということで、はい、以上でした、ありがとうございます、はい、それではインフォメーションがお願いしましょうかね、はい、はい、じゃあ僕の方からインフォメーションです、はい、まずですね、エイサー資料パネル展、7月16日土曜日ミュージックタウン音楽広場ステージ裏の方で6時から、うん、はい、開催します、はい、で展示テーマは、まあ、沖縄市の、まあ、青年会紹介ということで、うんうん、まあ、エイサーの基礎知識と市内青年会の、まあ、紹介などを行います、はい、でまたこれまでのエイサーナイトの映像も上映しますので、ぜひ
お足をお運びください。この日はまたエイサーナイトね、はい、ありますので、はい、よろしくお願いします。いいですね、はい、で、あとですね、まあ、エイサー屋の方で、まあ、体験メニューっていうのを始めたんですけれども、お、まあ、エイサー体験を筆頭にですね、クラフト締め太鼓制作体験、うん、でまた瓶型の体験、はい、で三線の演奏体験、おー、で、すごいね、缶から三線の、まあ、制作体験と、あ、制作もできる、そうです、缶から三線、はい、作るっていうのね、うんうんうん、作るだけですよ、うん、作るだけ、持って帰るんじゃないんですよ、あ、まあ、でもこれは持って帰りたいっていう希望があればまた、うん、この子、ま、も, ものを、まあ、購入してもらうってことになるんですけれども、うん、でもはい、本物の三線ってなかなか作るの大変じゃないですか、ですよね、だから、まあ、缶から三線で、まあ、こ、うん、あ、こんななんだって、うん、興味持ってもらって、うんうん、で本物の三振に移ってもらう、うん、自分で気入れてからね、はい、その方が一番いいかなと、順番よくね、気くり抜く、今なんかちょっとさらって言ったからはい、ということです、うん、ぶっこんできたね、うんうん、で、はい、まあ、あとですね、エイサーグッズの新商品ですね、はい、沖縄市のエイサーキャラクターハーブティーという、あ、はい、絶賛販売中ですので、はい、いつも帰りに行こう帰りに行こうして、はい、全然来てないやつ、来てないでしょ、来てないやつ、こっちのねFM 小座でもね、はい、もし使ってもらえたら、あ、 いいですね、はい、で、あの種類は、うんうん、ですね、サンピン茶、はい、サンピン茶、ハイビスカスティー、うんうん、ルイボスティー、もう一回言って、ルイボスティー、あ、いいやつ、はい、いいね、で、ゴーヤー茶、ゴーヤー茶、はい、で、すっきりサンピン茶、うん、サンピン茶が2つある、うん、すっきりサンピンだと違うんですか、シークワーサーみたいなちょっとね爽やか成分が入ってるんです、爽やか成分が入ったってことね、はい、そうです、そうです、あ、いいです ね、 ね、この 1,2,3,4,5 種類か、5種類、うん、はい、これ単品で、そうです、そうです、はい、パックがありますので、あ、はい、それぞれ全部詰め合わせ的なやつはない、詰め合わせじゃなくてもう詰め合わせてもらう、はい、あ、いや、それぞれ買ってからそうです、そうです、あ、自分で進んでくださいって感じで、はいはい、なるほど、はい、5種類買ってもらって、これでギフト用でもいいかもしれない、ね、全然いいと思います、はい、お土産用でもね、うん、はい、自分ハイビスカスティー飲んだんですけど、はい、結構美味しいですよ、もうですか、うん、美味しい、美味しい、あ、いいですね、こんな味するんだと思います、ね、はい、こんな味するんだハイビスカスって伝わらない、伝わんねえなちょっと酸味があるとかさ、甘みもあって酸味もあります、はい、はい、酸味、うん、爽やかな酸味がね、うん、ハイビスカスの香りが立っていい香りするんですよ、うん、あ、いいですね、じゃあこの夏にはいいかもしれない、いいかもしれないですね、まあ、ただでね一回湯煎しないと、湯煎っていうかお湯でしか、あ、お湯出しで、はい、なるほどなるほど、でそこからアイスにしてもらってちょうどいいかもしれないですよ、なんかね、サーマスイルとかにもね、うん、いいと思います、一緒に飲んで、うん、って言ってもいいかもしれません、はいはい、よろしくお願いします、はいはい、あとエイサー講座の募集案内ですね、はい、はい、市内小中学校で保育園幼稚園で各自治会公民館等で受講団体募集しておりますので、はい、そちらの方もどしどし申し込みよろしくお願いいたします、はい、はい、以上です、 ありがとうございます、ちょっとね、残り時間わずかとなってきましたが、うん、ちょっとメッセージがね、はい、追加できてますのでパパーっと紹介していきましょうね、うん、はい、これゴーヤーさんかな、最初の方はね、はい、今年のアガリナータとエイサーは延期にならなければいいんだけど、てんてんてん、雨降ったら議員すねちゃうよと、なるほど、言ってますけどもまあ今週はね大丈夫そうですかね、天気もね、そうだね、まだちょっと暑い天気がずっと続くようなので、うんうん、いけるんじゃないですか、いけるんじゃないですか、はい、はい、楽しみにしてもらいたいと思います、はい、ということで、まあ、あとは後半戦で紹介したいと思いますよ、はい、よろしくお願いします、ワンツーエイサー、この時間は一般社団法人沖縄市観光物産振興協会エイサーの提供でお送りいたしました、お相手は FM 小座めぐみとエイサー屋島袋と徳山でした、あ、ありがとうございます、それではまた来週お会いしましょう、はい、せーの、エイエイボー